はい、どうもドルです。さて、今回はですね、びっくりしたんですけれども、すいません、皆さんのね、使っている端末は正常でございます。私があえて貯めました。はい、びっくりしたんですけれども、タイトルサムネイルにある通り、ウルフハウルハーモニー、タイに行くってよ。マジか。びっくりした。あ、これね、くれぐれも、勘違い。皆さんね、しないでいただきたいのが、とあるお仕事でタイに行くことが決まりましたっていう、発表だったので、X でね、書いてあった文言はね。なので、まあ、一発のお仕事でタイに行くっていうことだと思われます。まだわかりません、詳細は。全然わからないんですけれども、とあるお仕事でタイに行く。ワンチャン MV。ね、新曲のミュージックビデオ撮影でタイに訪れるのかもしれないなと私は思っているので、まあ、ずっとだからサイキックフィーバーやバリスティックボーイズみたいにタイで、拠点を置いて活動するというわけではないので、それだけ皆様ですね、勘違い、しないでいただければなというふうに思います。まあ、今後先々そういう可能性は全然、まあ、なきにしもあらずかなというふうには思うんだけれども、全然ね、タイに行って活動するっていうこともあるかなとはね、私も思います。今の LDH の流れからするとね。ただ今やっぱりネオエグザイル世代、アイコン Z 世代は日本を中心にというか、まあバイラルもあったりするので、今行くことはないかなというふうに思うので、なのでとあるお仕事っていう書いてあるので、なのでね、まあ MV 撮影なんじゃないかなって個人的に思っているんですけれども、まあその他まあライブとか、まあ音楽的な活動もすると思うんですけれどもね、クリエイティブなね、制作とかね、いろいろ含めてなんですけれども、とあるお仕事で、タイに行くということが決まっていますよということで、まあなんかサイキックフィーバーの心くんをお前歴史でインスタライブでタイについて勉強する会みたいなね、そういうのも開催されるみたいなので、皆さんぜひともねチェックしていただければなというふうに思うんですけれども、僕もねやっぱりこの一報をね X で見た時にというか、結構ね、ラブレッドの皆さんがね X とかでね、ウルフタイに行くの、どういうことみたいな、バリとかサイフィーみたいになっちゃうのみたいなことをね言っているのもね目に受けられたので、僕もびっくりしたんですよ。と思って、ウルフタイ、マジと思って、ハイクラみたいな、そうハイクラウドみたいな感じでねびっくりしたんですけれども、よくよくね、ウルフハルハーモニーのね、X のポストを見たら、とある仕事でっていうふうに書いてあったので、まあでもね、このとある仕事ってアバウトなんですよね。そのとあるお仕事がもうウルフがねタイにがっつり拠点を置くみたいな、そういうお仕事の可能性も全然、そのお仕事の幅が広すぎてね、そうそうそう、でもとあるっていう書き方をしているので、まあおそらくまあね、ディレクまあ MV 制作なのか楽曲制作なのかレコーディングわからないけれども、でも音楽的な活動でねタイに行くことはもちろんなんでね、なのでそういう風に僕は考えております。まあおそらくまあ MV 撮影、新曲の MV 撮影でタイに訪れるんじゃないかな。でそこら辺で、まあ MV 撮影でタイに訪れるけれども、その日程の周りでね、もしかしたらタイのアーティストと絡んだりとか、ライブに出演したりとか、まあいろんなタイでのねスケジュールっていうのももしかしたら、おのずと出てくるんじゃないかなという風にはね僕は思っているので、まあ単発のね、要は MV 撮影だけでタイに訪れてそれだけで帰ってくるのかって言われると、ちょっとそれもそれでまあなんかもったいないんじゃない。せっかく行くんだったらなんかね、ウルフの活動をねこう広めてくるとか、ウルフの名前を広めてくるとか、そういうこともねやってきてもいいんじゃないかなって個人的には思うので、そうなってくるとまあいろいろね今後タイでのねスケジュールっていうものがトトトトトンって出てくるかもしれないなというふうには思っているので、まあね、ウルフをね全力で追っかけているラブレッドの皆さんにとってみればですよ、ちょっと大変だなというか、うわー途絶しなきゃいけないのかみたいな、そういう風にね思われる方もいらっしゃるのかなという風に思うんですけれども、まあそれはね、まあそれぞれのお財布事情だったりとかパスポート事情だったり、まあいろいろあると思うんですけれども、そこら辺とねご相談していただければなという風に思いますけれども、さすがに私はねタイまではまあいけないかなという風に思っているので、まあ日本での活動をね、まあ関西系、特に関西系の活動をね今ね追っかけているところでありますので、まあね、まあタイでね活躍してウルフが大きくなればいいかなというふうには個人的に思っているんですけども、何かしらのねお仕事でタイに行くことは、決まっているということなので、まあおそらくもしかしたらね YouTube コンテンツもね、撮ってくるかもしれないですよね。ウルフハウスなのか何なのかわからないですけれども、ロケ企画なのか何なのかわからないですけれども、まあもしかしたらタイにいるねウルフの様子っていうのが YouTube だったりとかで、まあいろんな SNS とかでね、見れるかもしれないのかなというふうには思っているんですけれども、やっぱ気になるよね、このとある仕事っていうのが本当に気になるなというふうには思うんですけれども、まあ近日中にはもしかしたら解禁になるのか、解禁が近日中に来なければですよ、来なければ
もう MV 撮影だろうというふうに見てもねいいのかなというふうに思いますし、 MV 撮影のみで行ってるのかなというふうにも思いますので、まあ結構この感じの書き方だとキンキンで決まっているっていうような雰囲気ですよね。まあ4月末なのか、5月頭なのかわからないんですけれども、でもなんとなく4月末なんじゃないかなというふうにね個人的には思っているんですけれども、まあですね、ウルフハルハルモニーがねタイに行くということなので、まあココロくんとのねインスタライブなのかな、あるということなので、まあいいですよね。サイキックフィーバーはねタイでねがっつりとね活動してきた実績もありますしね、ココロくんはねタイ語も結構ね、達者に使えるようになっているので、まあタイについて教えていただけるというか、まあなんかウルフハルハーモニーとサイキックフィーバーねインスタグラムとかでちょこちょこ、まあそのストーリーとかストーリーじゃないな、リールとか、あとは TikTok とかでも絡みあったし、りょうじくんとね、ココロくんは結構仲がいいので、そういったところでね、ウルフハウルハーモニーと、サイキックフィーバーってかなりシンパシーがあるというか、つながりがあるので、そういったですね、なんだろう、絡みっていうものが見れるのはね、嬉しいなというふうに個人的にはね、思っているんですけれども、まあいよいよですね、なんかこう新曲のレコーディングもね完成というか終わったみたいな、そういうね、お話もありますので、いよいよもうリリースがね、まあデジタルシングルでのリリースが先になるとは思うので、まあそれが5月なのか6月なのかわからないんですけれども、でもまあ結構キンキンなのかなというふうに思ってますので、ウルフの新曲がね聴ける日ももう近いのかなというふうに思っておりますので、ちょっとね楽しみにしていきたいなと思いますけれども、ちょっとねウルフハルハーモニーさんにね言いたいのが、その新曲のリリースが終わった途端にその供給がねガツンと減ったよね。まあかなりが多分楽曲制作っていうところに力を入れていたのかなというふうに思いますけれども、なんだろうね、ウルフボイスなのかウルフハウスなのかわからないけれども、何かしらこうねえリリースというかね、供給があってもいいのかなというふうにも思いますし、個人的にはおいフローズンバタフライのダンプラどないしてんねん早く出してくれねえ、本当にあんだけダンス頑張ってさウフロバタやったのにねえ、なんで出さないの、ダンプラ俺マジずっと待ってるんですけど、まあ、もうタイミング的に過ぎてしまったのかもしれないですけれども、ダンプラ出してくださいよっていうふうにはね個人的には未だに、熱く思っております。はい、というわけでですね、まあ、今回はですねウルハルハーモニータイに行くってよっていうねお話をさせていただきました、今回は以上になります。チャンネル登録、高評価、コメントお願いいたします。それではまた次の動画でバイバイ。One